上半身できるそのパイプの太さがあんまり太くないんですよ、うん、でそうするとお互いやり取りできる情報がごくわずかだということなんですよね、うん、でそうすると実はこのやり取りされる情報がわずかだから、例えば声聞かれないで済むとか、顔見られないで済むとか、こうやって喋ってる時に手が震えているのを見られないで済むとかっていうふうにして、ある種の表現や表出の困難を抱えた人たちがコミットしやすいっていうことがあるんですよね。でそれはもうよくすでに知られていることだ、当事者参加者たちもよく知っていることだというふうに思いますね。でそういうこともあるので、比較的、生きにくい、つまり現実社会で生きにくい人たちが、インターネットに、コミットメントしやすいっていう傾向があります。でこれなぜ過渡期というふうに申し上げたのかというと、これもう少しですね、伝送路が太くなりまして、お互いやり取りできる情報が多くなると、こうやって今知事とですね、こうやってお話しさせていただいているのと遜色ないようなね、情報が、例えば匿名であれ、うん、相手とやり取りできるようになると、うん、実はその匿名がそんなに隠れ蓑じゃなくなってしまう可能性がありますよね。つまり人間のこうやってやり取りで大事なのは、その相手がまともな人間かどうかってことですよね。で今は伝送路が細いので、自分がまともかどうかっていう情報を隠せるんですよ。でだからそこにいろんな人たちが入ってくるってことがあるんですが、で将来的にはまあこれが変わるとは思いますね。で機械のですね、要するに性能の向上、そうですね、でたださっきの情報の話とリンクさせてお話をするとね、結構死の問題とも関わるんですが、今特にバイオテクノロジー、大変な勢いで発達していて、そこにそのコンピューターサイエンスとかね、ネットテクノロジーも入ってるんですよ。でそうするともうすでにこれ実験段階では成功してるんですけども、ネットを通じて僕がニューヨークのものを掴んで、ちゃんと脳がそれに反応して触覚を生じさせたりするとか、あるいはニューヨークならまだいいんですけど、完全にバーチャルな世界の中で触覚や味覚や嗅覚を感じて、この空間的な運動をすることができるっていうこともすでに実験段階でできるようになってるんですね。でそうするとこれは難しい話になるんですけども、現実社会で生きにくくても、そのいわゆるセカンドライフっていうアメリカのゲームがありますけど、そのセカンドライフで現実社会と遜色のない、その埋め合わせ的な代替的な生活を送れるっていうふうになると、例えば現実社会にコミットするべき動機って結構失われるんですよ。さっきの宗教とよく似てます。宗教の代わりをその別世界であるゲームが提供する。でさらに今ある種のゲームでは、そのゲームの中を生きにくいと、ゲームからさらに別のゲームの中のもう一つのバーチャルワールドに飛べて、もう一つ別の人生を送ることができるとかっていう、そういう仕組みがあったりする。でそうするとまず怖い話だね。それそうなんですよ。でそうするとその死すべき存在としてこの世の中にいるが、ゆえにかけがえがないといったような感受性をね、どんどんこうキャンセルするような技術がものすごい勢いで進んでいます。で場合によっては、今そうですね、2020年以降になりますとね、だいたいバイオコンピューターの時代に変わるというふうに想像されてるんですけど、でそうするとこれは要は神経体ですから、その神経組織ですので、ゆくゆくは、まあ、ある種の知的なね、生命体が出てくるんですよ、おそらくその中からね。でそうすると自分だって自分じゃない、そうと、その例えば石原さんがですね、自分の記憶をホログラフィックにその知的な神経組織体に移せばね、肉体は死しても石原さんの自意識は永久に生き続けるということも、おそらく2050年ぐらいになると可能になる可能性も出てきます、でそうすると実は死の問題が紛失するでしょう、で実は今も紛失してますよね、金で臓器を売買をして、何歳まで生きられるか、適切な臓器売買とか臓器の移植をすると、大体人間は200年まで生きるというふうに言われている、そうすると金があれば200年まで生きられるかもしれないですね。やっぱりでもね、80歳で死ぬのと200歳で死ぬのとではね、やっぱり実存的な基礎が全く変わりますよね。あ、そうですよ、ね、実はそういう実は文学的な問題が、現実の社会ではそのテクノロジーの発達ですでに生まれているんです、ね。とっても大事だね。例えばね、それだけテクノロジーのレベルが上がってもね、つまりそのリアルなものとね、バーチャルのものってやっぱりその本質的に差があるわけで、その差がどんなに接近してもね、その例えばその要するに味覚でも感触でもね、それがバーチャルのもので本当に代行できるのかしら、
そこは実はね諸説ある。例えばね、全く遜色ない体験でも二次情報としてこっちはリアル、あるいは一時的が現実でこっちは二次的現実ですって言われるとね、実はそのこと自体は付加価値になりますよね、そうか、これは与えられたものだけどこれは作られたものかと、作られたものの中で踊るのは嫌だっていうふうな感受性が出てくる可能性がある。まあ、実は僕らの議論っていうか、あの社会科学の最先端ではすでにそういう議論をしているんですけどね、そうするとこういう反論が出てくるわけですよ。そうか、一時的現実は与えられたもので作られたものでないとおっしゃる、何をおっしゃる、ウサギさんですよね。この一時的な現実はある種のアメリカングローバライゼーションの中で、アーキテクチャは作られていますと、基本的なその可能性や蓋然性の枠の中でいろんなことが生じるように、一部の人間がアーキテクチャをコントロールしているんですよと、これは日米構造協議以降の日本の選択肢があるのがどうなってるかっていうのとよく似てますけれどもね、よく言います、三択クイズでどれを答えるかは自由だけど、三択クイズの問題を作ったのは誰なんだっていう問題ですよね。で、現実社会も実はそういうふうになりつつあるので、これは結構重要な、そのそれこそ実存主義的論争を生み出すでしょうね。この間ね、東京都の教育委員のね、東京工大の何代か前の学長さんがね、久しぶりにヨーロッパに長いこと滞在されてね、その時気がついたけども、中学生高校生ぐらいの年齢層でね、携帯持ってる子供って一人見なかったっていうの、それでね、向こうの知事にねその話聞いたらね、それは当たり前でしょうと、子供たちの給料お小遣いでね買えるもんでもないし、それから通話料払うもんじゃないんで、親がそんなもん買うわけはないって言ったけども、これはまあ誠にそうですが、ね、日本の場合には何を勘違いしてか、とにかくですね、親はそれ買って与えるしですね、ひどい親によって、その何ていうのかな、その情報、携帯の情報で買いたいものがあって、買いたいまでね、どうしてもお小遣いくれと、前倒してくれったらないからダメだ、一緒援助交際したらどうだって、そんな親までいるようになった。ただそのね、携帯電話っていうものもね、現代社会でのね、こう何ていうのかな、人間にとっての本質的意味合いっていうのはどういうふうに解釈されます？携帯情報ツールがネットワークにつながってしまうと、まず何が起こるかというと、今例えばブログのブームですけれどもね、これが典型的なんだと思うんですよ。つまりそれまでは日記ってプライベートなものだったんだけど、そのプライベートなデータベースがお互いコネクトして、そのプライバシー情報が互いに更新されるようになってるんですよね。でそれがある種のつながりだとして体験されてるわけだけども、人間ってもともと表現願望ってあるでしょ。ありますよね。だから言葉で喋らなかったらね、その突然だったりね、ボケあるがなくてもね、その要するに自由な時間帯の中でね、自分がそのメッセージを発するっていうのは、一種の一つ解放につながると思う。そうです、解放につながってる。だから実際に友達を作りにくい人とか、自分のことをうまく喋れない人とかね、そういう携帯情報ツールの世界で、コネクトし合って寂しくなくなる、なんとか生きにくさを埋め合わせるってことが起こる。でこれはいいことなんですけど、そこだけ取ればですよ。ただ必ず物事には利面がありますから、要は現実に友達作れなくてもいいや、この友達で例えばこの教室の中では仲良くならなくてもいいや、あるいはこの家族の中にで、自分をさらけ出して分かってもらわなくてもいいや、ネットでつながったおじさんの方がはるかに自分のことよく分かってくれるし、ネットで更新してる知らないメール友の方がはるかに悩み相談に丁寧に応じてくれるとかってね、そういう話。所詮それはやっぱりバーチャルでしょう。ところが伊沢さん、これがね、実際には微妙で、確かに家族はバーチャルじゃない関係だけども、そこでも例えば腹を割って話す関係がなければ、それは現実だったとしてももう十分に希薄なんですよ。あるいはその親が、子供の持ってる前提を全く知らないで、その前提を生きてる子供からすると受け入れられないことを単にオウム返しで言ってるような場合であれば、やっぱり子供は自分のことを話せなくなる。そうすると、例えばバーチャルであれ、自分が持っている前提を分かってくれる人が喋ってくれれば、やっぱそれについていくわけです。今おっしゃったのちょっと言葉挟みです、前提ってとても大事な言葉でね、非常にその象徴的なんだけど、昔でもね、そのいろんな前提を持ってる人間で、完全にそれをなんていうのか、親なりで親友にこう伝えきれるもんではなかっただろうけども、やっぱりそのどんな子供でもね、その一つの自我を持ってる限りね、その生きていく、存在することの前提ってあるんですよね。
それはやっぱり、ね、親がこの理解しようともしなくなったし思いやらなくなったし、まあ、そういうギャップってのはやっぱりどんどん広がってますよね。そうですね。ただねこれ親を責めても難しくて、まず日本の場合は特にそうなんですけど地域社会があって親があるっていう形なんですよね。でこれはまあ社会学の大御所だったね。